はい、こんにちは。今日はライフハックの動画です。こんな感じにね、ATM ね、小銭貯金とかで大量に貯まった小銭入金しようとするときね、むっちゃちっちゃい口で開いてね、こうやって入金するとなったらね、すごい手間じゃないですか、これ。なんかね、全部入金し終わる前に、この交換投入口が閉まっちゃったり、まあいろいろ面倒じゃないですか。ということで、今日はそれをね、回避するための方法を紹介したいと思います。UFJ の ATM に聞きますが、視覚障害者用の音声案内装置を使います。2シャープでお預けですので、今2シャープを押します。で、まあそのままキャッシュカードを入れてもらいます。じゃあお金効果のみを選択したいのですが、これ音声案内の、ね、受話器から、ちゃんとどのコードを言うか言ってくれます。効果のみの場合は、3シャープになるので、こんな感じに3とシャープを押すと、効果投入口が、心の中にガバッと開きます。入れやすいですね。で、入れたらね、シャープをもう一回押して閉じます。でですね、今回ねこれ現金数えてるんですけども、お金ね、タッチパネルの方操作、このモード視覚障害者用のね、補助モードの場合一切効かないので、全て、受話器の点キーで操作してください。金額言われたら、合ってたらシャープを押して確認を押してください。するとね、全て処理が終わって明細が出て終了になります。じゃあということで、皆さんもぜひ、効果を通り口がバッと開きたい時、これでやってみてください。ご視聴ありがとうございました。